初めてやん。子供たちを皆を頼みましたよ。どういう。ああ、そうか。エーデルカルトか。赤き谷の惨劇を繰り返させはしません。そうなんだよな。人外のめちゃくちゃ強いものとしての方を多分先にして知ってたらめちゃくちゃ好きなんだよな。僕の認識を変える必要がある。そう、どう考えても人外の人知を超えた強き者っていう、僕がはちゃめちゃに好きなタイプのやつなんだよな。うん、好きじゃん。完全に好きな要素なんだよな。ただその固定観念というか、最初に抑えてしまった入ってしまった侵入経路のせいであれという感じで。あ、敵か。あ、でっかっ。マジはあんなでっかいの？マジかよ。あれ相手にしてたのか。うんうん。でかっ。でかいもの対戦最高。うん、うちでは使ってないタイプの剣ですね。自分の趣味でその剣を使わないで槍をメインに使ってるっていうのは、そういう自由度があるのはめちゃくちゃありがたいけど、こうやってムービーシーンで齟齬が出てくるのでよしあしだよね。なぜ来たのです。口から出るんだ。口からじゃなかった。ただし魔法は口から出る。いいね、全然知らないね。楽しいね。あ、そこでそうやって落ちるんだ。なあね。割とかっこ悪いく落ちていくな。いいと思う。うん。そういうとこいいと思う。お、入りますか。いいですね。うんうん。新アドラステア皇帝エーデルガルト率いる帝国軍がガルグマク大修道院を包囲、多くの犠牲を出しながらもこれを陥落せしめた。さよならガルグマク大聖堂院。時の大司教レアはセイロス騎士団を率いて帝国軍を迎え撃ち、自ら陣頭に立って戦うも混乱の中姿を消す。あれ、レア様？この一戦を機にアドラステア帝国はファーガス神聖王国並びにレスター諸侯同盟領への侵攻を本格化、フォドラ統一に動き始めたのである。でもレア様いなくなったら教会派はボロボロになってしまうのでは。おえー。ああ、水風の章。西風か、壁風じゃないんだ。の説。再会の夜明け。なんか、あれだな。そうか。めちゃくちゃでかい人知の及ばないものが僕を愛してくれるタイプのやつは好きだけど、憎しみを向けられてるから怖かったのか。どうなるんでしょうね、じゃあこれから。はい。まあ5年ぐらいじゃね、落ち着かないですよね。それまで何年も何百年も続いてきたんだから。はい。レスター諸侯同盟領は反帝国派と新帝国派の対立により分裂の危機に瀕していた。まあそれぞれが利益を求めてるんだからそうなるわな。エーデルガルトが神聖を敷くアドラステア帝国のみは勢力を伸長。帝国によるフォドラ統一の道筋が示されつつあった。まあ5年はかかってしまったけれども帝国に天秤が傾き始めていると。
そうすると、同盟寮も、あ、はい、おはようございます。同盟寮の天秤も向こうに傾き始めるから。いや、じゃあ統一ですかね、これは。あ、はい。すいません。幾度も血の雨が降り、大地は泣いておる。矢が落ち、槍で疲れ、ほいほい。泣いておる。うん、ここは同じか。誰かを傷つけねば生きられぬほどに、皆は苦しみの淵に立って泣いておる。そのすべてを飲み込めるのはわし。いや、僕ではないんじゃないか。どうなんでしょうか、その辺。まだ眠い。無限に聞いてたいな、これな。ずっと聞いていたいなって思いながらベレットも寝ているに違いない。はい。おい、ベレットずいぶん顔変わったな。目が覚めたのか。ありがとう。名もなき村の人よ。よっこいしょ。大修道院のふもとの村さ。ここはみたいなの選んだのかな。こんなとこで何してんだ。あんたが川から流れてきた時は驚いた。どっかに引っかかってたのかな。川の上流といやガルグマクだろ。あっこはすっかり錆びれちまったからな。どういうこと？あんた知らねえのか。もうあそこにはセイロス教団はいねえんだ。あれから5年根強く住んでる連中もいるんじゃいな。立ってしまったな。いるんだ、根強く住んでる連中。5年。あんた大丈夫か？頭でも打ったんじゃねえだろうな。まあ大体そう。今は1185年の精神の節。大修道院が陥落してからもう5年近くになる。あっという間ですね。明日は千年祭の日だったが、それどころじゃねえからな。千年祭。覚えてる先生。ああ。だけど、この戦争ばかりのご時世、それに大司教様も行方知れずとくりゃ、この世の誰だって祝福なんて気持ちにはなれんだろうさ。おい、あんたどこに行く気だ？大修道院。正気か？盗賊が出るって噂があんだぞ。他にも物騒な話を聞くし、悪いことは言わねえ。大修道院に行くのはやめとけ。俺は止めたからな。いいやつ。死んでも知らねえぞ。心配はいらない。生徒たちが待っているで余計に心配をさせるのはちょっと面白そうだったけど。おい！はい。まったく本気かよ。いいと思います。前回のクロード君のまとめが生きているな。生きているなっていうか、まだ後で見とこう。多分忘れてるから。不思議な感じだな。全然知らんムービーだな。寝坊が過ぎるな、兄弟。ああ、兄弟だった。そうだね。死になるかと思ったぞ。何とぼけた顔してるんだ。先生が死んだなんて俺が信じるわけないだろう。あ、いいですね。ようやく夜明けが訪れるな、俺たちに。そしてこのフォドラに。はあ、にしてもクロードはどっちなんだろうな。今までどこで何してたんだよ。まさか本当に眠りこけてたとか言うなよ。眠りこけていた。正解なんだよな。嘘をついてる顔じゃないな。分かった、信じよう。信じちゃった。もともとあんたは普通じゃないんだ。感謝。
5年くらい眠ってても不思議はないさ。ってそんなわけがあるか。本当のことを言うなら今だぞ。本当だ。本気かよ。はあ、信じてやるか。まったく。つまりあんたはこう主張するんだな。あの戦い以降のことを何も知らないって。そうだね。はあ、なら俺が説明してやるしかないか。さーて、ガルグマクはご覧の通り帝国に潰されてこの方復興できてない。大修道院は廃墟と化し、町も寂しい。廃墟になってるんだ。なんでなんかかわかるな。レアが死んだ。前世の大修道院は廃墟じゃなくて、あそこを拠点として動いてたから、僕は廃墟だと思って行ったら全然廃墟じゃねえじゃねえかってなってたね。このクロードになれないなんだろう、絵とかモデル 3D モデル、キャラクターとかというよりはその声になれない不思議な感じだ。はい。さあな、今のところ死体も出てこないし、帝国に殺されたって話も聞こえちゃ来ない。とにかくレアさんは5年前の戦いで忽然と姿を消しちまった。それでよく教会派頑張ってたな。1年ぐらいで瓦解しそうだけど、いなくなったら。ってことはまだ見つかってないんだろうな。なんなら死んだってことにして帝国側が発表しちゃえばもうそれで勝ったみたいなところありますけど、まあでも後から出てくると困るからそういうことはできないか。いやでも後から見つかったらやっちゃえばいい。はい。割とどっちでもないんだけど、今のところ気持ち的には僕の気持ちじゃないな。そうですね。ベレットだったらどっちかな。見つけたい。かな。ああ、俺もレアさんには聞きたいことがまだ山ほどあるからな。僕は未だにちょっと怖いなが残ってますね。果たしていいことなのかどうなのか。いっそこのまま消えてくれた方が。僕もそう思う。危険な話はやめとこう。じゃあ次は各国の情勢だが、その前に腹が減ってこないか。少しだが食い物を持ってきてある。下に降りて飯にしよう。廃墟飯。廃墟飯っていう漫画が企画されて、いやでもちょっとこれ真似されたら困るし、クレーム入ったら困るんでやめましょうっていう形で中止になってそう。あ、すまん。ところで先生、さらっとなんかいろいろぶっ込んでくるな。千年祭の日に約束したな。イルシュクラッスのやつらとまた集まろうって。今日が約束の日だってのに、なんで誰も。今日約束の日だったのか。これ好きだな。まだ時間が早いから、我々に人徳がないから、我々に人徳がないから。あんたはそこそこ慕われてただろう。ってことは酋長だった俺のせい。お前の方が慕われてただろ。もう少し待ってみるか。誰か一人くらいは来てくれるだろう。先生、ただ待ってるのも退屈だし、何すんの？腹ごなしに体を動かさないか？5年も眠ってたならなりきってるだろう。少しは思い出しておかないとな。なんかいろいろついてるの、服に。出会わせ？そんなところさ。来ればわかる。おっと、武器を忘れんなよ。あんたの采配と剣の腕、どちらも錆びついてないかしっかり確かめておきたいんでね。駒として使えるかどうかチェックされてる。イエーイ。イエーイじゃないんだよな。4以上高いとか、5の違いがあれば。政変によって新帝国派のコルネリアが王都フェルディアを含む旧王家ブレーダッド領のすべてを制圧。王子ディミトリは処断され、旧王国の残存勢力は処断されてる？ボルティエ家を中心にかろうじて抵抗を続けている。死んでない？処刑とは違う。処断ってなんだ？処断って王宮によるコルネリアは
帝国の支援を受けて軍を再編、はいはい。残存勢力の掃討を進めていた。あ、これからやられるとこ、助けに行く形になるのかな、これ。レスター諸侯同盟領うでは、んうん。リーガン家を筆頭とする反反帝国派だとったっグロスタけ？ール家を筆頭とする新帝国派の諸侯がグロスタール家顔出ないんだ。分裂の危機に瀕しながらも、新名手クロードの手腕によって、うんうん。かろうじて同盟の体裁を保ち続けてういる。んうんうん。一方、アドラステア帝国では、帝都アンバルにおいでってか。皇帝エーデルガルトが体制の強化を推し進めるとうともに、んうん王国の政変に干渉して勢力を伸長、うんうん旧王国諸侯を次々と傘下に組み入れながら、うんフォドラ西部の制圧を進めてうんいた。うんうん、もう半分以上収めてるね、手中にね。はい。そんな中で、セイロス騎士団は消息を絶った大司教レアを捜索するため、マジで探しに行かない方が良くない？ダメだ。崩落したまま放置されたエーデルガルトリになってしまうガルドナク大修道院は盗賊の住処と化していた。あはははは。盗賊の住処と化した大聖堂。いいですね。はい。でもやっぱそうなるよな。人がいなくなって荒れ果てたところには、よそ者というか、ならず者というか、そういうものが住むから、田舎でどんどん人が減ってるところ、過疎地域とか、そのうちもしかしたらそういうことになるのかなっていう気持ちがしていることを思い出して、なんかキュッてなっちゃった。キュッ。やだなぁ。どうなるんでしょうね。今後人の手の入らない過疎地域、過疎集落。人がまだいるところはいいけど、マジで人がいなくなったな。はい。あいつら修道院のお宝を持ち逃げしようとしてるらしいぜ。持ち逃げすんの？いるんだったらもうそこで大事にしとけばよくない？こんなとこあったっけ？これ、お友達じゃない？これからは物入りになる。族が持ち出したもんは残らず回収するぞ。二人でやるのこれ。多分援軍が来るんだという気はするんですけどびっくりした。これね、厳しい戦いになるとか何も言わんなちょっと待って、勝利条件見せてくれ。勝利条件、敵将の撃破、ベレトまたはクロードの敗走、敵軍31。草宝箱いっぱいあるな。欲しいな。宝箱欲しいんじゃが、あれ開いてる？ない？あれ宝箱はあった。ただ鍵ないんだよな。こんな時にアッシュくんがいてくれれば。さてどうしようかな。レベル25か。そうですね。クロードとベレットの敵ではない感じがしますね。確かに。クロードがうまいじゃない。ドラゴン乗ってる。ドラゴンロードになってるな。これ僕が育てたあれじゃないから多分勝手になるやつか。育てておいてよかったと思ったらそうじゃなかったっていうね。はい。めっちゃ弓来るじゃん。でも弓、ここに来て2人だけってことは近くにはいないのかな。はい。それは助かりますね。はい、失礼します。ナイスー。モーション回復。いいねー。ナイスナイス。また強くなれた。馬似合いますね。はい。いや、めっちゃ来るやんけ。めっちゃ来るやんけ。まあいいか。めっちゃ来るやんけ。でも殴ってくれ。戦場に出りゃ俺も駒の一つだ。なるほど。あれ？弓だと思ったら弓じゃないのか君。剣、傭兵。なるほど。で、失礼します。でも鎧の方が好きかな。賑やかな衣装で乗ってるのもドラゴン
本人映らず。あ、フェイルノートだ。英雄の遺産。紋章一致で。かっこいい。いいですね。フェイルノート持っとく。まあいいか。超語訳持っとこう。はい。うん、一心に受けるな。いや、じゃあ先生とちょっと一緒にいてもらった方がいいか。はい、じゃあ待機。先生と一緒に移動しましょう。アホほど強え。感謝。超語訳でいいかな。はい。それはむちゃくちゃだよ。意味いろいろやんけ。すまん、見てなかった。俺もうこの2人でやれるんじゃないか、マジで。援軍なしでちょっと見てみたいな。ナイス。弱きは死に、強きはうん。戦いの常だ。まあ死んだ者が弱い者っていう見方もある。倒せるな、これ。めちゃくちゃ面白いな。これなんかあるんか。アサシンか。で、回復か。はい。OK です。向こうから来てくれるので非常に戦闘が楽ですね。こっちでお願いします。万有は死をもか。楽しい。聖なる意味感謝。魔獣ですか。帝王の鉄の訓練用の。持ってでもいいんだけど。いいか。あれは弓？別れるかそれともという感じなんだけど、別れるよりは2人で一緒に動いてた方がいいか。いや、先生はほっといても防御力でノーダメージなんだけど、いや、でもせっかくだから行くか。別れよう。じゃあちょっと二手に分かれまして、失礼します。手ありプラスにしとけばよかったな。ナイス。よし、勝てたぞ。銀の剣、いいですね。銀の剣、鉄の剣じゃちょっとお役御免にしてしまいって。あれでも剣使ってたっけ。茂みに入られないのはちょっと悲しいところですが、こっちから行くとさすがに敵が寄ってきすぎるかと思ったけど、上から来ないな。じゃあいいか。はい、待機お願いします。見え見えだ。気持ちいい。蹂躙。朝からこれはちょっと決まりますね。ナイス。危ねえ。いいな。ナイス。よくない遊びだなこれ。銀の剣、鉄の、いや剣いらねえな。剣いらねえわ。はい。よく考えたら剣はいらない。はい、ナイス。誰？噂には聞いていた。はあれよ。族どもの駆除も貴族の責務か。綺麗になって。約束の日は今日のはずですけど、修道院がこの状態では。イグナーツくんは懐かしいな。あそこで戦ってるのって。これはいかんで、これはダメだって。可愛いって。いやびっくりした。先生、やっぱり生きてたか。レオニー最高ですよね。ヒルダがね、こうあまりにようやく来てくれたか。よかったね。俺たちの人徳も捨てたもんじゃなかったな。
弓いるんだよな。僕が行くしかあるまい。そうでも、いや、早いな。馬が早いな。回復床で回復するのはあり。お願いします。ナイス。ナイス。悪いが止まれないんだ。何の騎士団つけてんだ。扉の鍵？扉あったか。いや、破棄はしなくていい。はい。扉の鍵あったかな。待機。強っ。なんだこれ、相手アサシンだよね。強っ。高速いくつなんだ？ 21！ なるほど、35。はい。アサシンか。落ち着いていきましょう。落ち着いていこう。戦技局舎で訓練用意味。全部マックスになってるんだ。それは感謝。ナイス。もっとじゃあボロボロに使い倒しておいてよかったな。俺前回も言ってた気がするな、5年経った後に。ナイス。苦しんだ分いやー、素晴らしい。強くなれた気がします。偉い。涙の数だけ強くなれるよと。ちょっと待ってくれ。訓練用意味で今のが訓練用意ならいけ。いや、強っ。高速が速すぎる。天井掃除使いたすぎる。いや、でもこれでいけるならこれでいこう。鋼。銀の槍欲しいな。僕の邪魔をさせない。かっこよくなってんな。魔封じの盾いいですね。誰かに持たせたいけど今のところは行軍の指輪でいいか。移動量がめちゃくちゃになってるんじゃないか。移動量いくつなんだっけ。あれ、移動量見られなかったっけ。移動量ムーブ9。めちゃくちゃだよ。イグナーツに行軍の指輪持たしてもいいかな。そうだね。一回攻撃を受けるよりは一歩下がって手槍で攻撃がいい気がするな。手槍で攻撃して命中が97になってるんで、危ないは危ないんですけど頑張ってほしい。感謝。彼らの死を無駄にはしない。まだ成長できる。まだ成長するつもりか。いいぞ。よいしょ。側の盾を出しましょう。知識の宝珠かもしかしてないやつ。宝箱な、どうしようかな。はい行きますか。かわいい。めんどくさいな。はー、イヤリングしてる。かわいい。いやー、かわいい。これ以上は期待しないでよね。はい、十分でございます。私なんてまだまだですよ。いやー、いいですね。早く指示してくれ。ウィース。これで全部かな。ナイス。上がるな。僕としたことが。十分やぞ。傷薬持ってるんだったら、じゃあ調合薬に変えましょう。めっちゃ受けてる。ナイス。クロードと先生がバカスかかっていく。そうだね、ごめんな。うちだとよく上がんなくてごめんなって感じですね。ナイス。ここ一人さまってんな。こっち来てくれや。どっちでもいいから。あんまり構っている暇はないんじゃが。ここが 14。通れないのか。なるほど。
ここからだと局舎入んないもんな。あー、壊れる壁ー。無視して進んで、弓をやっちゃうか。そんなに来る？これなんだ？鎌持ってる？いや、二名さん毒の剣持ってんのか。これもただの山賊だから、まあ、じゃあこれでこいつだけやっちゃいましょうか。攻撃、手オの2回か。あれ？あ、真横じゃない。これここか、真横。はい。なんで攻撃返ってくるんだろうと思っちゃった。ちゃっちゃっちゃ。ナイスー、ナイスー。上々の戦果だな。あ、宝の鍵だ。いや、じゃあ超語訳送っちゃおうか。鉄の弓か訓練用弓が今いらないっていう説も大いにある。訓練用弓を送っちゃってもいいか。斧か。上語訳はでも一応保険で持っておこう。訓練用かな。鉄かな。鉄残しよっか。で、宝箱を開けたい。なんでここにいると攻撃を受けなくなるんだ？ちょっとわからんのだけど。なんでだ？瓦礫があるから？あ、壊れる壁があるから入れないのか。じゃあちょっとここにいよっか。せっかくだから。せっかくだからの意味もわからんけど。手槍で後ろの壁を壊す。ナイス。サイドなしで攻撃で倒すの。大きくなったな。大きくなったな。まだ生きてますよね。かっこよ。なかなかの働きだな。僕まだ生きてますよね。かっこいいな。おじさんの好きな中二味がしていいですね。非常にいいですね。これ倒しに行く？ほっといても仕方ないしな。でやり好き。また女っぷりが上がったな。上がってますね。毒消しか。まあでも一応毒持ちはいるけど、そうか、持ってた方がいいか。いやまあいいか、先生に持たせておけば。先生うろうろしといてくれ。先生宝箱持ってたよな。力行くか。みんなに来てほしいからな。まあ、茂みに入れれば一番いいんですけど、こっちから行って茂み待ちする？森だった。あ、攻撃通るんだ。そうだったな。さっきから必殺が出すぎるな。ノーマルだからか。感謝。扉の鍵はまあとりあえずいいかな。はい。まあ、輸送隊ついてるから実際持ってなくてもいいっちゃいいんだけど。待機。錆びた槍感謝。錆びた槍も錆びた弓もあんまりいらんな。ノーダメージ。そっちからもラファエルえすげえなんか俺も手伝うぞ。本当に先生なんですか？てっきり死んだものと。髪型あれでよかった？かわいい。まさか先生すっきりしてる。かわいい。あ来るのが遅いっての。早く加勢してくれ。感情がおかしくなってしまった。めっちゃ来るじゃん。じゃあ分散させた方がいいか。
宝箱がどこだ。まっすぐ行くと一つあって、鍵開けできる人が一人ぐらいいてくれると助かったけど、ちょっといませんね。なるほど。扉の鍵、ここに、奥にあると、じゃあこれ開けた方がなんか面白いもんが入ってるんじゃないかって思ってしまうのがヒロの情けと。宝箱開きます？ナイス。アーマーキラー。そんなことなかったか。そんなことなかったかもしれないな。はい。どうしようか。こっち行く？面白いな。いいですね。俺に任せてくれよ。じゃあここやってみます。好き。声の感じがめっちゃ好きになってる。なめるなよ。舐められてしまった。いや絶対神村井の方が良かったと強く信じる曖昧亭であった。ドーラ届く？いやさすがにあそこは届かんか。こっちは届くんだ。あれ茂み届くんだ。茂み入ってんのかお前。なるほどね。ナイスー。うまい。立ち止まってる暇はない。うまい。ビショップ似合うな。これでまた前に進める。金塊感謝。一人で殺戮の機械と勝つ先生。ナイスー。入りすぎる。金塊か。宝箱の鍵もっと欲しいんだけどな。ないかな。あれこれそっち行ける？行けなくないか？建物だからこっち回っていかざるを得ないのか。はい。階段があるから降りた方がいいのか、もしかして。いや変えられないんだ。そうか、戦闘後だった。ナイスー。いいね、ナイス。ナイスー。毒消し感謝。ノーダメージ。ノーダメージ感謝。やべえ。まあそうなるよね。感謝。二手に分かれるってのも手だな。手薄な北と南からなら族の頭を攻撃できる。通れず殴る手やり。どんだけ宝箱が欲しいんだよナイキ。すいません、宝箱が欲しくて。混戦してんなここ。手斧プラスより鉄の斧の方が軽いんだ。そんなことある？勝つべくして勝った。それだけさ。かっこいい。で手斧と鉄のどっちがとりあえず扉の鍵はいらんかな。大将首、あそこにあと一人で残ってる宝箱が
宝箱を優先するんじゃない。とかってる宝箱は1、2、3つか。鍵持ちどっかいるのかな。今んとこわからんな。だとするとあんまり最小首を先にやっちゃうと釣り出し、金塊じゃないんだな。金塊じゃないんだな。宝の鍵君か。先生にちょっと後ろからやってもらおうか。宝の鍵持ってるのがここに1人と、ここはどうだ、持ってるかもしかして。金塊か。金塊。宝箱の鍵じゃあもしかして全部開けられないのかな。最初にチェックしておくべきでしたね。金塊が1人で、宝の鍵素で持ってるやついたな。2人しかいない気がする。手やりでかっこよ。感謝。ところで死ねるかよ。かっこよ。感謝。すごい。こっちから行くのもありか。よし。なんかすげえみんな必殺あるな。だいたい2割とか3割くらいあるな。無駄だ。強っ。ナイス。いや、ここにいてもらって局舎かな。扉じゃない間違う。じゃないんだよ。あれ、いけそうでいけない。訓練ユーミは点々点みたいになっちゃった。の半分回復するっていうのは強いな。ナイス。よし、手柄一つ稼いだぞ。扉なぁ。なんで扉間違えちゃったんだろうな。何？虎バサミでもあんのそこ。毒の剣かなんか。いや、なんでだろう。なんだ？この赤いのなんだ？君の攻撃範囲か。いや、違うな。なんだこの赤いの。イグナーツがなあれ、鍵開きあるんだっけ。あれなんでだ、アサシン鍵開きあるんだっけ。忘れてた。前のターンでやってればな。惜しいことをした。ナイス。師匠見ててくれたかな。一斉に取り入れてみましょう。取り入れてみましょうはいいんだけど、いやまだ早いか。どうしようかな。いやでもこっちもヒルダも来るからよかろう。これなんだ、階段。これ本当に階段なんかの、瓦礫じゃん。こっから侵入はできないってことか。じゃあ場所変わってもよかったな。まあいいか。
で手槍だ、鋼の槍でもやれないので、戦技が何かあればという形。競争、94いけそう。かっこよ。ナイス。さすがの僕も危うかったよ。そうなの？ HP 普通にあんの？なんなんだ、どの辺が危うかったんだ。なんで取れないんだ？なんかある？忘れてた。そうでしたね。なんかあったっけ？薬持ってるっけ？調合薬持ってるな。じゃあ前行こうかと思ったけど、弓やってからじゃないとダメか。弓に2人もいんの？弓2人もいんのやだな。やだなじゃないんだよな。弓いくつぐらいっすか。3倍だっけ2倍だっけ。3倍だとまあ普通にやばいから35じゃん。35、12、14。14の2倍だと24とかですけど。回復だけしに行くか。よいしょ。レベルも上がりすぎてるからな。ちょっと回復しててもらおう。およよん。はい。攻撃できるんだっけ？後ろから、侵入経路あるんだな。じゃあ後ろから行きますか。先生はちょっとまあ宝箱持ってうろうろしてもらうという形で。訓練用槍ありましたっけ？ナイス。宝箱開けることはできずしょうがないな。次回宝箱より。回復？ワープか。はいはい。戦技？急戦？なるほど。イグナーツができることがないっていうね。局舎で壁壊すかぐらいしかないっていう。まあいいか、せっかくだから壁でも壊しとくか。ナイス。ナイス。やった。ナイス。なんだ5は。何のスリップダメージが入ってんだ？わからん。魔法持ってる。氷の上級魔法。魔法も使えるようになるといいよね。銀の槍、それは素晴らしい。円の槍もらってく？輸送隊、物交換。調合薬渡しとく？向こうもそんなにはいらないっていう話だけど。銀の槍。はい。もうちょっと進んでもよかったな。なんだ、毒か。毒だわ。毒が入ったのか。それは。首元が美しい。進むしかありませんから。決意が。くじけません。かわいい。はい。ナイス。これでいいかな。はい、待機。
で宝箱を開ける。ウコンバサラの斧。ウコンバサラの斧ってなんだ。宝箱じゃ残るはあと1個か。イグナーツくんがここまで来るのはちょっとさすがに難しいかな。傷薬、毒、誰か持ってたっけ回復。持ち物、毒は持ってねえな。情報薬だけか。待機。なんで登れないんだ。ああ、なるほど。21、100、先に行けるな。ナイス。また女っぷりが上がったな。上がっとるな。ひたすら精進だ。ナイス。鋼入れます。ナイス。銀の弓いいな。あ、いいですね。重装営素晴らしい。なんか見えてるな先生。お、大将動かない感じか。助かるな。なんで回復してんだ。会話？あ、会話できる。あ、たい。あ間違えちゃった。ついて早々戦いに巻き込まれる。これ全員聞けるのかな。気がつかなかった。もったいないな。ワープあと使う意味特にないんだけど、いろんな、イグナーツくんこれでワープさせ、いや遠いわ。イグナーツくんが遠すぎるわ。回復。いや、すげえワープできるんだな。自分がワープできればいいのにね。先生いろんなとこに送り込めるな。屋根の上とかも行けますけど、行きます？ダメでしたわ。マリアンヌを中心に回復を送り込みたかったな。そうか、ちょっとこれは資料が足りませんでしたね。はい。まあじゃあ待機でいいか。攻撃でやっちゃってもいいけど、今レベルいくつだったっけ。27ぐらいあった気がするので、タビタカを感謝。ワープはなかったよね。そうなんだよな。サイレスなんだよな、あるのは。せっかくだからもらっておきますか。回復、リブロ。いいですね。ナイス。一撃。ナイスー。怠けるわけにもいかないじゃない。いい子になって。これ奥まで行ければ、先生に渡せられればいけるな。
ここでもらうのもありだよな。とはいえレオにちょっとレベル的に、レベルじゃない体力的に危ないので、ちょっといい子にしとこうかな。君はもうちょっとここで回復してもらってよし。今ヒルダが持ってたっけ？ヒルダが持ち物交換。まあ両方持ってても仕方ないという。はい、待機。あれまだ残ってる？あ、先生か。先生はじゃあちょっともういい子にしててもらうという形で。はい。会話が選べた。大人気じゃん。毒意外とダメージがでかいな。抜けないね。ここは会話ないのか。なるほど。おお、本当に先生だ。久しぶりだな。あ、待機しちゃった。まあいいか。ほのぼのしちゃったマリアンヌもいけるかな。ちょっと遠いかな。待機。あと残りの宝箱はここか。クロードは今どこに？あ、こんなとこにいた。うん、入る。ナイス。その銀の弓くれよ。うん。ナイス。僕だって役に立ちたいですから。上がってんね。いいね。感謝。とりあえずまあでもここで一回アイテム待ちを、宝箱待ちをしますか。待機。多分次のターンには宝箱を開けられるから、そしたら攻め入れましょう。うん、6終わってる。4ターンぐらいあった。4、5、20。すげえな。ここじゃねえな。忘れた。あ、斜め。見づらい。ここら辺でも開けられるんだっけ、宝箱。開けたわ。妖刀アシュラ。助かったぜ。ナイス。で回復ワープ単純にもうナイス。会話が先生、本物ですか？いいなぁ。いいね。私は違うんだ。何が違うんだ。何が違ったんだ。バジャルドさんってあんなパイセンの時に出てこなかったっけ？違う人かな。あんなパイセンの輸送なんちゃらの時に。強い強い。びっくりするぐらい強かったな。お願いします。ナイスー。上がったね。いいと思う。苦しんだ分だけ強いな。
いいと思う。身代わりを用意していて助かりましたね。あ、違うんだって、そういうことか。分が悪いようですし、退散しますか。うんうん。その2箇所でいいんだ。わざわざ正体を明かしてくれるとはね。ベルとクロードいずれかの配送またはバジャルドがバジャルドが目的地点に立つ。そうきたか。回復しとけばよかったな。どっから降りるんだこの人たち。茂み、いやこっちまで行った方がいいか。持ち物、傷薬使う。ナイス。ここまで行ければな、間に合ったんだけど。降りてった方が早いか。足高速じゃねえ。いくつだ。ムーブ 5？ ヒルダがムーブ5だったっけ。追いつかねえな。それとも馬で足止めすれば、ここで足止めできればもっとあれか。後ろから殴りに行った方が早いか。あ、これ扉があるな。誰か扉持ってたっけ、鍵。まあ持ってなくてもイグナツくんがいれば解決という説ありけりと。こっちだとちょっと遅くなっちゃうし、広がられても困るからどうしようかな。やっぱ前から殴りに行くのがいいか。結構動かした後なのがきついですね。にしてワープで先生を飛ばすのはあり。戦機じゃない、回復ワープ。飛ぶな。めっちゃ飛ぶな。ただそうすると先生が全部やってしまうのではないか。曖昧手はいぶかしいんだ。なるほど、扉を開けてもらうには一回どかさないといけない。ちょましゃなし。開けましょう。扉。山の入ります。あなたを捕まえていれば儲かりそうなんですがね。嫌な会話があるな。ノー返答正しい。そういう手合いは何も喋らないのが、会話を交わさないのが一番よろしい。計略あるっけ、そういえば。隣死にそう。こういう手もある。ナイス。あ、死んだんじゃね。死んでねえな。戦技局者100。それはすごいな。ドラゴン弓もかっこいいな。いいですね。ナイス。みたいなやり方。妖刀ワシラって何なんだ一体。必殺が高い。戦闘後自分に5ダメージ。妖刀。これぞ妖刀という感じですね。イグナーツが、そうか。
回復ですね、だいぶ。助かります。ナイス。うん、間に合わなそう。うん、先生はとりあえずいるだけでいいか。あんまりなんかしない方がいい気が。あ、会話ができる。先生、会えたのは嬉しいんですけど、なんでこんなことになってるんですか？僕にもわからん。とりあえずこのままにしといてみるか、待機。お前ら、あ、強い。あ、強い。局者になっちゃうか。そりゃそうだ。あ、会話。先生に会えるなんて。あ、今はとにかくそこをやっつけましょう。それはそう。ナイス。僕まだ生きてますよね。大丈夫やで。あとバジャルドだけだけど、レオニーお願いしていいか。ロレンツ間に合わんしな。あれ間に合うな。間に合うな。間に合うんだ。ちょ待機させていただいて。槍が届く。うせやん。ナイスー。バジャルドか。僕にふさわしい力が身についてきた。めっちゃ上がっとる。ナイスー。あやさんの指輪か。いいですね。楽して稼げると思ったんですが、向いてませんでしたなんかちょっとね。いい感じの断末まで死んでいったな。これで片付いたな。いい腹ごなしになったろ先生。でも最初あれ2人でやろうと思ってたのちょっとだいぶやばかったよ。あ、先生が MVP になってしまった。ありがとうございました。そうか、最初あれだったもんな。最初2人しかいなかったもんな。そらそうなるわ。頼み。そろそろやめた方がいいのか。ありがとうございます。時間か。時間だな。もう疲れた。ちょっと先生、どういうことですか？はあ、久しぶりにみんなに会えると思って無理して来てみれば。こっちは長旅で疲れてるってのに、なんだってこんなことになってるんだよ。まあまあ落ち着いて。あんなのと遊んでる暇があったら、いや衣装が。しといてくださいよ。あ、すいませんでした。文句はクロードに。いやいや、あいつら盗賊だぞ。見つけちまったら退治するだろうが。やつらそうだね。教団がいなくなったのをいいことに、この辺りで好き放題やってたらしいぜ。とりあえず、は皆さん感謝無事でよかったです。ですよね、マリアンヌさん。おでは楽しかったぞ。まだ暴り足りねえくれえだ。しかしそういいな。先生生きていたんだな。あ、いや、ワイもあれぐらいのタッパが欲しかった。腕もなまってないみたいだね。ほんと安心したよ。はいとにかくみんな元気そうで何よりだ。うん場所を移して再会を祝そうじゃないか。さてと、物騒な賊も追い払ったし、いやなんかみんなすっきりしてていいな。拠点ってどういうことよ？廃墟やどうぞ。もこうもガルグマク大修道院はレスター諸侯同盟が抑えるのさ。おう。なんせここはフォドラのど真ん中、戦略上の用地だかうらな。ん、よく5年間もほっとかれたよな。まさか帝国と戦おうって言うんですか？待ちたまえ。時期尚早ではないのか。同盟は今内紛状態にあるのだぞ。うん。内紛の元凶は新帝国派の筆頭であるお前の親父グ草ロスタール伯だがな。仕方ないだろう。道家の領地は帝国領に近いのだ。
帝国に心中の意を示しておかなければすぐに心中って真珠に聞こえるから心中と心中がごっちゃになるな。分かってるよ。帝国に対抗する準備が整うまでは、うんうん。新帝国派のままでいいさ。今の内紛状態も帝国の脅威ゆえだろ。うんうん。それがなくなれば即座に解決する。それがなくなればここを拠点でにかいぞ、それがなくなると。帝国を引っかき回してやろうと思ってね。うんうん。すげえ面白そうじゃねえか。なるほどね。名手さん、はあ、かわいい。あまりにかわいい。はい。名手。あれ、まだ知らんかったんか。ああ、うちのじいさんが死んでね。今は俺が正式に名手に就任したんだ。名手がもっと頼りがいのあるものならばどうも分別はしなかっただろう。好きに言っとけ。それよりみんな協力してくれるのか？私は構わないよ。帝国の連中に同盟領の土は踏ませない。村のみんなまで戦火に巻き込まれたらたまったもんじゃないからね。そうだね。でも戦うぞ。妹を守らなきゃならねえからな。うん。私も帝国の干渉を受けるのは耐えられませんから。コーデリア家はかつて帝国の内乱に巻き込まれて散々な目にあったからな。僕も戦います。自分の未来に責任を持ちたいから。うんうん。私ももう逃げたくない。役に立てる自信はありませんけど。一緒に頑張りましょう、マリアンヌさん。やれますよ。みんなで力を合わせれば。ローレンツ君はどうするの？怖いお父さんのとこ帰らなくていいの？クロードの策など信ずるに足りない。故にこそここにとどまる。同盟の状況を悪化させないためにもしっかりとクロードを監視しておくべき。そうだね。それぞれ守りたいもんは違うだろうが、戦うべき相手は同じはずだ。何もしなければいずれ帝国に潰される。その前に俺たちが奴らを潰してやろう。なあ、あんたも手を貸してくれるよな。すごいね。もうベレットとの帰りがすごくて。レアさんはそんなにありましたっけ？恩義を感じるところ。もうちょっと、いや、僕が帝国先にやったせいなのかもしれないけど、ベレットがレア様を気にかける理由がマジでわからん。いや、でもそうか、親父、帰りがすごくて入っていけねえ。くそ。悔しいな。入りたいんだけど。手を貸そうよ。手を貸そうよ。生徒と一緒にレア様のことは置いといて。ってなっちゃってんだけど、なんだろう、僕そんなにイベント見逃したりしてたっけ？わからん。レア様とのイベント、もうちょっとなんだろう、レア様との親密度を上げておくべきだったのか、これ。なんか、多分こういう風になるというか、教会といずれ戦うんじゃないかと思ってあんまり上げてなかったんだけど、で、あんまりっていうか全然上げてなかったんだけど、まあそれが間違いだったのか？わからん。なんか、全然ダメだな。僕が入れてないな、ベレットに。わからん。まあじゃあでも考えておくかな。いや、手貸せよってなっちゃう。これ選択肢を見るたびに。いや、生徒と一緒に戦おうよってなっちゃうんだよな。まあ考えておくでじゃあ。考えておく。頼むぜ、先生。あ、よかった。考えておくが遠慮するの意味に取られなくてよかった。先生がいれば教団も味方してくれる。そんなにレア様に思い入れするとこあったっけ？わからん。強大な帝国軍と対等に戦うには、あんたの知恵と力が不可欠なんだ。あんたがいないと俺の計画は水の泡。
ぜひ前向きにご検討願いたいね。うん。面と向かってそういうこと言う？よく丸出しじゃない。隠しても仕方ないからねっていう。ここ散らかりすぎ。こんなボロボロじゃ盗賊が拠点にしてたんでしょ。すげえなんか汚そう。となると大変そう。誰か手伝ってくれる人いないかな。めちゃくちゃ汚そうだな。誰か手伝ってくれる人？やはり生きていたか。そこ？あ、こんにちは。先生、お久しぶりですわね。お兄様も私も。騎士団どうやって合流するんだろうと思ったら、割となんだろう。よかった。貴殿を見つけるあれ？まではこんにちは。顔向けできないと。どうやらあんたは相当に悪運が強いらしいな。本当に探したんだよ。なぜ皆様はこちらへ？皆様は一緒じゃないんだね。先生、あなたのことみんな心配してた。シリル、お前手が伸びたな。騎士団と一緒にレアさんを探してたのか？衣装変わってたのかな。ちょっと僕はレア様がいない。衣装戻しておけばよかったな。はい。居場所がなくなっちゃうから。そんなことは。いや、いずれゆっくり話そう。あら、ヒルシュクラスの子たちも一緒なのね。すっかり大きくってこともないかしら。生徒諸君には卒業式すら挙げさせてやれずすまなかったな。それめっちゃレア様のこと気にしてるな。ベレト、お前はなぜここに？レアが姿を消して以来5年、我々は総力を挙げてレアを捜索してきた。しかし帝国領に踏み込むわけにもいかず。悲しい。主役と同期できていなくて悲しい。本来ならば悲しいが、千年祭が催されるはずの今日、もしや大司教が戻ってくるので。悲しいが、しかしそうだな、やっぱり。レアさんが戻った様子はない。まあ、あんたらも期待はしてなかったんだろ。僕が歩み寄るべきでしょう。大修道院がこのあれをじゃあなあ。教団にとっても大事な場所なんですよね。それをこんな崩れたこの二人がタッグ組むと強いな。信徒も悲しんでいる。信徒も悲しんでいるかな。でも周辺住民も結局信徒ではあるんでしょうね。信徒も悲しんで、周辺住民も迷惑しているかな。確かに少し放置しすぎたようであるな。これはさすがになんとかせねばなるまい。僕、ここをきれいにするよ。このままじゃレア様を迎えられないし。まあそうだな。荒廃させたままじゃ周辺の治安にも影響しちまうか。我が輩も賛成だよ。ここにはまだ貴重な文献も残されているのだ。やりましょう。みんなで協力すれば元の美しい修道院を取り戻せますよ。職人の手も必要になるな。ガルグマクに戻ってくれそうな職人を当たろう。じゃあ手分けして始めましょう。マジでベルトと同期できないんだよな。どうしたらいいんだ。何なんだろうな。なんかあったっけ？なんだろう。なんだ？いや、そんなに親密度上がるイベントなくなかったか？でも母親と似てるものを感じてる。違うか。母親を投影している。これか？これの可能性があるな。なぜあそこまでレア様に執着というか、惹かれるというか、気にかけているのか。そう、そうだもんね。膝枕で子守歌歌ってもらってたもんね。はいはい。その辺かな。
そうか、父親がいなくなって、で、母親のようなものを、まあ、意識的にしろ、無意識的にしろ感じていて、で、執着している。母親を探してる。まあ、多分無意識なんだろうなという感じだけど、母親を重ね合わせている。これにしましょう。僕の解釈としてはこれでいきましょう。じゃあ、だから、マジで、なんで、ベレトが執着してるのか全然僕の心が僕の理解が及んでいないんだけど、まあ、そういう風に今のところ解釈しておこうかな。そうなんだよね。母親だとすれば、その、一人で立ち向かおうとしに行った時、いきなり竜に、いきなりだよね、あれ。あそこで初めて竜になったんだよね。なって行ったとしても、受け入れられるかわからん。あんま深く考えないようにしとこう。多分、その、僕がより、その、レア様に少し抵抗感があることがより、その、理解できないに拍車をかけてるんだよな。大きいものに愛されるというシチュエーションがはちゃめちゃに好きだけど、大きいものに、特に憎しみを向けられて、っていうので、前世の記憶で抵抗感を感じてるのと、のが、まあ、拍車をかけて、ちょっと、ベレとよくわかんねえなってなってる理由かな。はい。はい。この辺でやめとくか。なんとなくベレタを理解した気持ちになって、この辺でやめとくか。楽しかったです。またじゃあ、仕事をしよう。はい。いや、でも再開できたのは楽しかったな。面白かった。データを保存します。セーブ中が消えたのでいいかな。はい。じゃあこれでおしまいにして。難しいな。いや、全然生徒に手貸していいじゃん。まだ言ってる。この人もまだ言ってる。でも、そう、母親の金気を重ねている。まあ、存在して、今まで存在を認識してなかったから、影を重ねるもクソもないんですけど、幻影を重ねているみたいな感じですかね。難しいな、本当にな。まあ、これから、その、執着している理由が明らかにされていく可能性は全然あるから、まあ、自分はそういうふうに考えると、ふんわり考えておこう。はい。それじゃあ、この辺でバイバーイ。難しいな。